今回の接触を経て、シャドーワーカーという組織およびその指導者霧城満に関し得られた心証を記しておく。今日は少しかかりそうだな。待たせてすまない。私はこういうものだ。長々とした自己紹介は必要なさそうだ。話が早くて助かる。霧城グループを知っているな。あの霧城ですか？知らない人は少ないと思いますが。単刀直入に言おう。君にグループの内定を依頼したい。企業内定？なぜ僕なんです？僕にできてあなた方にできないことなんてないと思いますが。そうでもないさ。シャドウやペルソナ能力などが絡むとなればな。12年前の夏、霧城グループのお膝元である辰巳ポートアイランドで死者50人を数える爆発事故が起きた。当時君はまだ幼かったろうが。その件なら資料には一通り目を通しています。公式発表では建設工事中のガス管理のミスが原因ということになっていましたね。しかし事故後に妙な噂が広まって、そちらの方が耳目を集めたとか。霧城の犠牲者に研究員という肩書きが不審に多かったことにマスコミが気づいてな。公式発表は嘘で、爆発の原因はおかしな実験だったんじゃないかと騒ぎ立てた。でも確証は出ず、時間とともにうやむやになっていったと記憶していますが、今では事件のことは覚えていても詳細を思い出す人は少ないでしょう。あの噂は全て本当だ。え？当時の宗家当主霧城光悦のもと、連中はあの場所でシャドウを人為的に利用するための実験をしていた。爆発はその暴走によるものだ。シャドウを使って実験？しかも暴走って、まさか現実の街にシャドウが溢れ出たとでも？それはわからない。つかみようがなかった。当時は誰もそんなオカルトじみた代物は相手にしていなかった。あの事故があって政府も警察もようやく重い腰を上げたんだ。もっと言えば本腰を入れ始めたのはほんのここ 1,2 年だ。
具体的に何が起きて後始末にどのくらいかかったかはグループの連中にしかわからない。後始末。その後始末というのを連中はつい最近まで続けていた。連中にしかわからない勝手な方法でだ。我々は連中が事故後の少なくとも10年間事後処理を隠れ蓑に裏で非合法な活動を続けていたと見ている。その尻尾を僕につかめと。我々とつながりがあり、かつペルソナ能力を持っていて長期の実践経験もある。これ以上の人選はない。しかも直接の警察職員じゃないから、万一ネズミ捕りにかかっても自分たちにはつながらない。まあ好きに取ってくれていい。実は去年我々警察は霧城と共同で非公式の警備部署を新設した。通称シャドーワーカー。シャドー関連事案に対処できる特務部隊だ。そんなものが。随分思い切りましたね。疑わしい相手とあえて組んだと。だからこそだ。国家の命令系統に組み込んで首輪をつけておく必要がある。しかし知識ではあなた方が数段立ち遅れている。制度上は上の立場でも実際に主導権を握れるのかは疑わしい。だから弱みを握っておきたいと。それで内定というわけですか。具体的にはどうしろと。ここから先は君の返答次第だ。組織の利益のための依頼と思っているならそれは誤解だ。調べによれば霧城は事故の処理に傘下の学園の生徒を言いくるめて利用していた可能性がある。得体の知れない不祥事の尻拭いを連中はそ知らぬ顔で何も知らない一般の若者にやらせていたんだ。許されることじゃない。法に携わる身として見過ごすわけにはいかない。わかりました。お受けしましょう。ただし僕はここでの学生生活を捨てるつもりはありません。そうせずにできる範囲のことなら。それで構わない。今月末にある特別な荷物の空輸がある。その荷をめぐって騒ぎが起きないよう取り計らってほしいと霧城から要請があった。これに警察側立ち会い人の一人として同行してもらう。騒ぎが起きないようにとは。警備への協力、それに不測の事態が起きた際に公開捜査に踏み切らないこと、他もろもろだ。無論実際に何か起きれば責任は取らせる。その特別な品とは何です。シャドウ研究関連の代物だ。そのこと自体はすでに霧城も認めているが具体的な中身はわからない。我々の調べではおそらく遺産、旧エルゴノミクス研究所関連の危険度4以上の品である可能性が高い。要するに厳重にしまわれてはいるがとびきり危険な代物ということだ。それと
その便には彼女も乗り合わせる。名前は霧城満。霧城、創業者一族宗家の長女で、12年前の事故の首謀者霧城光悦の孫娘、そして強力なペルソナ能力者でもある。彼女自身もまだ高校生だった3年前、自ら人集めの先頭に立っていたと目されている。まずは宗家邸宅へ向かい、彼女に会ってもらう。わかりました。霧城の要人でペルソナ使いという時点で察しただろうが、彼女もシャドーワーカーの一人だ。隊員番号1番、つまり総責任者。しかも今の地位は霧城ゆえではなく、実力を認めさせてのものだ。やれるか？もしも彼女が黒なら、とても一筋縄ではいかないぞ。無論、受けると言った以上最善を尽くします。はじめまして。今回立ち会い人を務めさせていただきます、白金直人です。話は聞いている。こちらこそよろしく。霧城満だ。立ち会い人がこれほど若いとは思わなかったな。不安を与えてしまったでしょうか。いや、決して君を侮ったわけじゃない。すまなかった。荷物の中身はどういったものなのですか。お恥ずかしいことだが、研究していた当人が他界してしまって、今や我々にも詳しくわからない。そんな状態のものを都会の真ん中で抱えていて、万一何かあってもいけない。そこで危険度が高いと記録されているものから順に離れた施設へ移していく予定だ。では、僕は警備の方と一緒に荷物のそばに。何かあればすぐにご連絡します。わかった。よろしく頼む。不明なことがあれば、遠慮なく聞いてくれて構わない。屋久島か。
のスコークが7500に変更。7500。7500、まさかハイジャック。まさか荷物。でも、もし荷物が狙いなら、乗っ取りは最初から完全にブラフだったことになる。荷物一つのために捨て身でハイジャック、ありえるのか、そんなこと。こちら現場002、現場より立ち去る不審車両あり、追跡願います。2トンロングサイズの大型車、ナンバーは。確認、犯人グループの身柄を拘束、乗っ取り事案は終了。繰り返す。もう解決。どうなってるんだ。現場より002、乗っ取り事案は解決したが、移送は中止だ。というより、2の所在が確認できない。奪われた可能性が高いと見ている。じゃあ、やはりさっきの車両は、追跡はどうなっていますか？現在 N システムで追跡中だ。今後の対処を話し合う。すぐにゲストルームへ向かってくれ。了解です。随分とスピーディーな解決でしたね。最短でも半日くらいはと思っていましたが。なんというか、特殊技能を持つ者に動いてもらったといったところだな。もっとも人質に被害はなかったが、荷を奪われてしまった。仕方ないでしょう。まさか荷物一つのためにハイジャックなんて予想しませんよ。こちらこそ申し訳ありません。僕が一番近くにいたのに。いや、十分さ。不審者の追跡が間に合ったのは君がいたからだ。あの混乱の中で荷物が狙いと気づいて犯行車両を見つけ出したのは見事な手柄だ。
ありがとうございます。あとは確保された犯人グループの取り調べと合わせて。それがそうスムーズにはいかないようだ。まだ詳しくは聞けていないが、取り調べは予想外に難航しているらしい。時間がかかりそうだ。彼らはいわば捨て身の覚悟だったわけですから、たやすく口は割らないでしょうね。我々のミスだ。正直、遺産そのものが周囲に被害を及ばさないようにとばかり考えていた。ですが、これだけ特殊なものを狙った以上、犯人像も絞り込まれるでしょう。霧城に連なる者の犯行という可能性も否定できないな。白金くん、世話になった。とんだ騒ぎに巻き込んでしまったが、ここからは専門の組織が担当する。僕の仕事はここまでということですか？すまないな。これまでの協力には感謝している。言っての通り予想外のことになった。今回の件は以後シャドウワーカーが捜査に当たる。そうなるとこれ以上の内定続行は難しいかと。だが現状最も霧城に接近できている内定者は君だ。ハイジャックの件で信頼を得たとも聞いている。君には続行をお願いしたい。なんとか不自然でない形でこの件と再度関われるよう今手配中だ。何をさせる気ですか？スパイのようなことは。追って連絡する、はあ、白金です。もしもし、ナート君？あ、今お仕事の邪魔じゃない？構いませんよ。遅くにごめんね。明日のこと一応もう一回聞いとこうと思って。すみません、やはり行けそうにないです。実は今も稲葉を出ていて。そっか、そういえば言ってたもんね。あんなら雨でも無理か。雨でも無理？あ、うん、こっちの話。仕方ないよ、直人くんの力がないと困る人がいるんだもん。助けてあげて。ええ、まあ。本当に残念です。先輩たちによろしく伝えてください。うん、わかった。頑張ってね。間に合う電車、何時だろう。
内偵続行の意図が何とかつながりそうだ。霧城満からとある協力要請が入った。それに応じ明日黒沢という刑事が向かう。彼の車に同乗して現地入りしてもらう。黒沢から協力データ霧城の情報を君にリークさせる。よく承知してくれましたね。かつては霧城さんたちに協力していたんでしょ。奴にも何か思惑があるようだ。それは君が直接聞けばいい。黒沢だ。白金直人です。お世話になります。噂は聞いてるぜ少年探偵。よろしく頼む。浮かない顔だ。いえそんなことは。我々の行き先はどこです？強奪に使われた車が見つかった場所、稲葉市八曽稲葉だ。昨年妙な連続殺人があったばかりだってのに物騒なこったな。八曽稲葉？なんだお前さん地元なんだろ。だから行くって話じゃないのか。シャドーワーカーから俺への依頼はその連続殺人についての情報収集の協力だ。要は当時の担当刑事に会って事件の詳細を聞いてきてくれってことだ。連中公安な上に非公式部隊だからな。地方の所轄相手じゃすんなり話なんか聞けない。なぜ今度の強奪事件と何か関係が？公安なめるなよ。連中は平時でもシャドウ絡みの騒ぎがないか基礎調査をしてる。稲葉市は今札付きなんだよ。そこへあんな遺産が運ばれたとなりゃ当然関係を疑う。黒沢さん、一つだけ聞かせてください。なぜ公安に協力を？今頃か。最初に聞かれるかと思ってたが、霧城満やシャドーワーカーを探っても後ろ暗いところなどない。だがそれが理解されるには遅かれ早かれ一度徹底的に疑われる手順が必要だ。となれば資格紙面の役人よりお前みたいな物分かりの良さそうなのに探ってもらった方がいい。それだけだ。ご協力感謝します。
あとは頼む。まさか、あれが人型兵器。もしかしてここからテレビの中に。他の隊員は車に残していく。ああ、全員で突っ込んで何かあったら目も当てられないしな。それを言うなら私たちも誰か残るべきなんだがな。残りません。この3人で十分だ。一気に肩をつける、問題ない。相変わらずだな。だが、うん、向こうがどうなっているのかまるでわからない。油断はするな。はい。この雰囲気、懐かしい感じだな。行こう。なぜテレビに？どういうことだ？まさか、奪われた遺産はテレビの中に？初めてテレビに入るあの人たちが覚悟を決めたのに、僕だけここで引き下がるのは不本意だな。